せーの、ファッショーイ。私たち関西盛り上げたいなにわのやんちゃなお祭り娘、みらいです。田村萌です。うちら大阪シローギャングスです。始まりました、ショーチューン。ですね、今日の企画なんですけれども、はいはいはい、早速、はい、今日はちょっと私がショーギャンで1個やってみたかったのがあるので、それをしたいと思います。はい、何ですか。みんな知ってるかな、 MBTI 診断というのを今日やりたいと思います。 MBTI 診断知ってる？いや、知らん。やったことない。確かに聞いたことあるかなぐらい。でも何をするものかは知らない、まあね、この診断は、まあ、性格を調べるための診断なんだけど、アメリカで始まってんけど、去年とか韓国を中心にわーって流行って、アイドルとかね、間でこう自分の性格は何々ですってファンの人が自分と一緒やとか言って楽しむ。あー、待って、なんかみんな一時期さ、なんかツイッターとかさ、そうそうそう、なんかストーリーとかにアルファベット4つ、分かった、あれ何やねんと思ってるから。あれは性格を表してるんですけど、はあはあ、まあね、今若者、日本でも若者を中心に大流行した、うん、新性格診断テストがあるので、うん、ぜひ今日はミレイさんと萌の、はいはい、表現のね、はい、MBTI 診断もしたいと思います。はい、じゃあ早速やっていきましょうか。はい、結構時間がかかるので、かかるの、その時間ポンポンといきましょう。はい、この診断では、うん、16の性格に分類されるんです。16もある。どれになるのか、じゃあスタート。正直に答えましょうって言って、難しい前提があるから、絶対真ん中とか選んじゃうぐらい、あ、なるべく中立やりましょうってなんか確認されてた。なんなん、別にいいなって思ってるな。よりね、中立やったら全部同じ、みんな同じ診断だったから難しいな。何ですか、もうなんかちょっと面倒くさくなるけど、面倒くさくなるね。秒で答えれたらいいの、秒で、あ、これみたいな、うんうん、ね、性格診断はしない。でもなんか学校でやったことあるの、一回。あー、なんかあれね、就職とか近づいてる、はい、デパってさ、先生に結果見られてた、うん、それ俺とも同じ形やな、みんなでどうするで。おお、かわいい、変な先生、変な人。ということで、はい、できました。100%。あ、行きました。行きました。結構長いね、本当に。ちょっと時間、思ったよりかかったかも。しっかり細かく見てもらえた感じですね。それでは結果見ていきましょう。ミレイさんの MBTI は、診断の結果は何ですか？じゃん。あなたの性格タイプ、広報運動家、ENFP。ENFP の T か。うん、見ていきましょう。あなたの性格は愛想がよく社交的な少女、特徴としては無邪気、情熱的、自由奔放、好奇心の塊、子供っぽい気分屋。はい、今のとこ全部はい、はい、広く浅く、ああ、うん、自分が好き、はい、大好き、興味ない、うん、あ、そんなことはネクラ、あ、そう、そうですよ、確かに、自分に飽きる、白状、有効がね、どんどん悪くなってくる、どんどん悪くなってくる、現実的な人はつまらない。あ、え、ちょ、見てみて、日本人で 13.78% って、あ、うん、T や、ほら、敏感気質だから、その中でも敏感な気質になる。 AI は明るい、言わほうがいいか、これが当てはまってるかどうかは分からへんなので、こういう婚約が高くモテる。あ、でも男女関係なく仲良くはなるよね。リードするタイプ、どっちかというと。あ、でもだからお世話したくなるかな、なんか何でもしてあげたくなる。ああ、人を喜ばせるか、人を喜ばせるのが得意で書いてある、確かに、物買ってくるんですよ、ね、そうやな。いっぱいチョコもらうプレゼントするの好きなんです。え、めっちゃ当てはまってるやん。で、この人の一番合ってるタイプは、うん、ISTP、巨匠？巨匠タイプ。誰ですか？誰ですか？誰です？巨匠タイプやった人いますか？考えなしに飛び込んでいく自分。あ、冷静沈着な方だし。ああ。だから私が自由な、自由な分、うん、こうストッパーになってくれる人みたいな。ああ、大事大事。一緒にだって、わあみたいなタイプが二人おったら大変やもん。楽しいかもしれんけど、うん、でもこっちの方が合ってるよね。冷静沈着タイプ。へえ。で、じゃあおすすめの。うん、お仕事？おすすめ仕事いいよ。俳優司会者。イエーイ！適職
あ、向いてない私。あ、そうなんや。だってあれやから先生になりたかったから。あ、そうなん、あ、そっかそっか。どうですか、無理おもろやってくださいけれども無理なこと、動作の制御をしようとしてくる人が無理って言うから間違いない。え、だけど自分がやりたいことに対してそれ無理やからやめといた方がいいとか、なんかいやもう、いやこうした方がいい、現実的なこと言ってくる人がね、ダメってことね。なるほどね。じゃあ結構さ、これめっちゃ合ってるよね。うん。ちなみに萌はですね、うん、萌のタイプは INFJ。 INFJ でした。出来上がってますね。よかったなほらほらほら、世界でやるナンバーワンね、これ。え、レア度ナンバーワン、うん、だから日本人の割合 6.79 から私より少ない。あ、ほんまや。だからミレイさんの中の T の人よりも少ない、うん、そう。え、だから私のやつは日本人に2人に多い、うん、ね、2番目に多い診断から、いっぱいミレイみたいな性格のやつはおるってこと。特徴、萌えの特徴ね、誠実、物静か、理想主義、人見知り、はいはい、謙虚、礼儀正しい、話し方穏やかだけど独自の強い考えが、はい、間違いない。実はこう見えて頑固、他人に媚びない、でも自己主張はしない。在多数より1対1がいい。いや、もちろん。いつも考えすぎ。バカ騒ぎとか絶対しない。絶対しない。自分がわからない状況の変化や人の気持ちに敏感。ああ、人付き合いは狭く深く。はい、めっちゃすごいよこれ。え、すごいな。一人の時間必要。初対面の新しい出会いが無理おい、自己表現が苦手。お、え、だってミレさんからしてもさ、うん、納得するから。うん、もうやな。恋愛、愛情表現が苦手。無理本当に好きになった人しか無理。無理とりあえず付き合ってみるとか絶対しない。絶対無理無理無理だけど、見て、ちゃんと信頼できるとか観察するから、好きな人ができるの時間がかかる、うん、そして理想が高いって感じもう無理やえ、すごくない。で、これナンバーワンの相性の人は、うん、ESTJ 幹部。巨匠やったな。私はでも似てんねんな、なんか幹部の巨匠なんかこうなったドシーンって言う感じ。確かにお玉お母さんみたいな人が自分の弱みをカバーしてくれるし。え、すごいな。でもこれなんかおおってなんかめっちゃさ、正解率高くなる。ということで、巨匠ニャンの MBTI 診断結果は、萌は INFJ、 ミレイさんは ENFP。 あ、これやな。 ENFP、 そうやでした、でした。皆さんもこの後見終わったら調べてみてください。巨匠当たった人はちょっと待ってます。前も幹部巨匠と幹部ということで、ぜひあのツイートとかしてね、はい、あの楽しんでいただけたらなと思います。ということで、今週も小チューブにお付き合いいただきありがとうございました。ありがとうございました。次回の YouTube もお楽しみに。ということで、以上、大阪商業アクスでした。